皆さんこんにちは。飛び出す動物の森稲沢浦村長の吹雪美咲です。よろしくお願いします。今年初めての動画になります。まずですね、村長の見た目が変わりました。前回は、オレンジ色の髪色に目がブルーだったんですけど、髪色を紫にして目の色をブラウンに変えました。それと見てわかるように駅の改築が完成しましたね。イエーイということでね、寂しいですけど。で、少し村が変わってます。なので紹介したいと思います。こちらは前回と変わらなくて、幸せの花畑ですね。さっき水あげたので花がキラキラしてます。こっち側はいつも通り後で紹介しますね。デザインもね変わってます。全部デザインは、QR コードで読み取ってます。で、村長の家の村長の家のローンも完成しました。で、家の中はね、次の動画でお見せしたいと思います。住人は変わってませんね。で、こっち側は、和風な街灯ができましたね。ちょっと見えない。できましたね。で、こっちの和風エリアも変わってません。で、ベン君の家ですね。で、雪が溶けましたね。春らしくなりました。で、カフェですね。で、ちょっと今見えてるんですけど、こっち側に風車ができました。で、あとこっち側に回るアートとかそういう系を作りたいと思ってますね。で、ここ交配させようと思ってここにやってるんですけど、で、下分かるようにね、紫の花ができましたね。パンジーは2本、フレンドさんにいただいて、それを増殖しています。こっちから行こうか。で、いつもと変わらぬ役場ですね。で、果樹園も変わってません。ラムネちゃんときのこちゃんの家が果樹園の中にね、あります。で、ピータンの家ですね。で、こっち行きます。こっちはちょっとメルヘンエリアっていう感じですね。いつも通り。ちょっとブーケちゃんがいますね。で、ここね、観光地みたいなんで、ここに座るとちょうど後ろのハートのイルミネーションがあるので、結構いい感じの写真が撮れますね。よくフレンドさんと通信した時もね、一緒に撮ってます。で、交番があって、で、教会ですね。このベルかわいいですよね。結構気に入ってます。でもこのエリア全然住人さん来ないんですよね。寂しいことに。で、春になったので蝶々が飛んでますね。で、下はまた交配エリアになってます。面白いっていうか。で、黒いチューリップがもう気持ち悪いぐらいに増殖してるんですけど。気持ち悪いぐらいに増殖しちゃって。で、ここちょっと入りきれてない花を置いてます。黒いユリと黒いバラと、あとピンクのチューリップとか、オレンジのバラとか紫のバラとかですね、咲いてます。で、これメガホンなんですよ。よくここら辺にジョニー倒れるんで、いちいちね取りに行くのめんどくさいでここに置いてます。なんかよく倒れてるんでね、
どんだけ船壊れたんだっていうで、よいしょ、こっち側の公園エリアですね。で、ここの仕切り前全部低木だったんですけど、春になって桜が咲くとね、木があった方が綺麗かなと思って、普通の木の苗を植えてます。で、ここレジャーシートがね、完成しました。やっとひのこちゃんが、リクエストしてくれたので、早速作ってみました。多分ね、ここ多分、桜が咲くと綺麗だと思います。また春ぐらいにね、村を見せれたらなと思ってます。で、ここら辺も少しデザインが変わってますね。こっち側はあんま変わってないんですけど、傘もなんや。今からはちょっと無理だな。ごめんね、サムくん。ごめん。今村紹介中だからごめんね。で、ここの花壇を少し狭くしましたね。サムくんが写真くれたらね、サムくんを引っ越しさせようと考えてます。ちょっとここにね、仕切り作りたいなと思ったんですよ、低木で。そしたらサムくんの家が邪魔になっちゃうんで、なので引っ越しを考えてます、サムくんのね。で、こっち側も木が立ちましたね。で、キャンプ場と噴水とメルヘン時計台ですね。で、ここのフラワーアーチも撤去して、こういう風に木で入り口を作ってます。で、メルヘンな街灯もね、一つ撤去しました。で、コスモスとかね、増やそうと思って少し本数をね、減らして交配しやすくなるように並べてます。パンタ君がすごい一気に目線が来ましたね目線が。で、よいしょ、時計のイルミネーションですね。で、サムキャラのアリスちゃんの家が大きくなりました。外見も変わってます。で、このアリスちゃんの家も村長の家を紹介するときに一緒に紹介したいと思ってます。で、ここもね、低木を植えましたね。トモさんの家があります。で、こっちに行くとパンタくんの家ですね。で、こっちのエリアも少し変わってます。前は顔出し看板があって、ここになんか花壇があったんですけど、この大型モニターのリクエストが来たので、ちょっと作りたかったので、大型モニターを作って、で、顔出し看板のデザインも変わってます。私が描きました。でね、このウェルカムの C が普通に見ると O に見えるんですよね。これはめると C なんですけどO に見えるんですよ。で、切り株もね、作りました。で、ここにピンクのバラと紫のバラで仕切りっていうのかなを作りました。仕切りで、広場はこんな感じになってます。春になったのでね、葉っぱがつき始めてますね。で、この靴とね、これコーヒーなんですけど、これ夢見の館で来てくださった人用です。もしね、よかったら夢見で来て、この靴とね、コーヒー使ってください。で、これ全部低木ですね低木ですね、全部。で、美味しいリンゴのね、並木です。並木。これ全部並木。タンタンの家ですね。まだいます。タンタン住んでる日にちが多いのに、写真がまだ1枚しかないんですよ。1枚2枚かなしかないんですよね。はい。ここまで1回来たんですけど、村全部見せました。ピコンが
何ブーケちゃん。そうだ。頼まれたしな。なんか怖いな。ちょっとやめて。ごめんね。ごめんね、ブーケちゃん。一回ね、ちょっと仕立て屋さんに行こうと思います。はい。でね、懐かしのリッキーくんがいるんですけど、仕立て屋さんに、はい。仕立て屋さんですね。で、ここのデザイン、実は私が全部作ったやつで、ちょっときのちゃんごめんね。見えないから。見えないから。はい、全部私が作っています。私が今着ているこの服もね、自分で作ったやつになります。で、他にもいろいろ作っています。もしね、夢見でいる方がいたら、夢見で来てください。夢番地はね、じゃあ夢番地ちょっと公開しようかな。じゃあ夢番地公開します。はい。こんな感じ。3400235565ですね。6558ですね。すいません。もしよかったら夢見で来てください。でね、夢見もね、天気がいい時にね、毎日のように更新してるんでね、よかったら来てください。では皆さん、さようなら。